歳ぐらいなんですね。そうです。1歳半ぐらい。1歳半。去年の2月19日に飼い始めて、はい、その時の大きさは本当にちっちゃくちっちゃかった。5ヶ月みたいな聞いてたんですけど、あ、その時で5ヶ月。はい。聞いてます？ 5ヶ月だったかな、ちょっとすいません。なんか画像があって、ですね。このぐらいです。このぐらいでした。家に来て2日、あ、じゃ3日後ぐらいにご飯あげた時に。なるほど。指がそれぐらいだから、はい、めっちゃちっちゃい、ね。めっちゃちっちゃいです。まあ5ヶ月として2月だから9月。はい、多分。はい。じゃあそうすると今は1歳と半ぐらい。そうですね。3ヶ月と1歳半、1歳5ヶ月。はい。それでここ2、3ヶ月前から食欲が落ちてると。で動かない。これ食事はさどれぐらいのペースで上げてます？前は本当に3日に1回とか2日に1回とかのペースで上げてたんですけど、はい、冬になってちょっと食べなくなって、若干、4日から5日で1回みたいなぐらいになって、はい、そこら辺からちょっと食べなくなってきて、だんだん今1週間に1回ぐらいになっちゃってる。でその1週間に1回も今食べないで、排泄物、うんちおしっこしたので最後に排泄物だったのっていつ？1週間以内には出てない。1週間以内には先週の土曜日に出ました。バナナと無糖ヨーグルトをあげたんですけど、はいはい、その時は少し食べたんですよ、それのうんちが出ました。土曜日にね。だから、ちょっと待って、今日は20。21か。2月の21日に便秘をね、そしてその時に無糖のヨーグルトとバナナ。なんか前は白いうんち出てたんですけど、その黒いのと白いのとみたいな。白いのはね、尿酸、おしっこの尿酸。そうなんですか。なんかそれ見なくなりました。で、メインのご飯は人工フードをやってるわけね。トカゲ用の人工フード。はい、一応とコオロギとミルワーム。はい。で、このコオロギミルワームはカルシウムパウダーかけてます。はい。あ、で今持ってます人工フードとか。ちょっと一回見せてください。で、バナナと無糖ヨーグルト。そうですね。これをあげてたんですけど、これよりこっちの方が食べてくれたので、こっちに変わったですね。はい。これはふやかしてあげてるんですかね。はい。最初ふやかさないであげたんですけど、食べなくてふやかしました。ふやかしました。レオパのさ、ちょっと袋見して。一緒に違うんだね。だからチリと同じもんだ。これも持ってて。まあどちらもいいと思いますよ。ただ食欲がなくなっちゃったらさ、もっと鮮度上げた方がいい。そうですね。食べないとまずいですね。この人工フードとコオロギとかワームだとどっちが好きですか？人工フードが好きです。あ、人工フード好き？あ、そうなんだ。なんかコオロギ全然食べてくれなくて、そうなんだ。これにミルワームを混ぜて食べさせてタンパク質みたいにしてました。まあ一応でもこれタンパク質入ってますからね。あ、そうなんですか。そうそう、だから
一番口に書いてあるけど、これが一番好きなんですよね。これいいと思いますよ。良かったです。はい、じゃあちょっと出してください。あ、これは持ってきてもらってよかったです。そう、レオパも買ってんだ。西アフリカも買ってんの。フトアゴも買ってんの。これだからフトアゴフードとかレオパフードは割といいですね今の。なんか前このきな粉を持ってきた時に、あの後もうここでちょっと死んじゃうかもみたいな話だったんですけど、2日で良くなって、その後にフトアゴのフードあげたらいいよって言われてたので、それでちょこちょこ最近もフトアゴフード食べさせてるとすごい元気です。脳神経症状ですよね。すごい充血してて。はい、じゃあちょっとこの子ね。